皆さんこんにちは、淡井圭介です。本日2023年12月の30日、21時1分、周庭さん、まあテレビのニュースでまあいろいろ取り上げられていますが、アグネス・チャンさんという方が昔、日本で歌手として活動されていまして、その人の娘さんのようです。で、これ、まあ、芸能界のある一定の法則なのか、ちょっと僕もよくわからないんですけども、僕の家の横を通り過ぎたりだとか、ちゃんと自己紹介しなかった人間とかが髪の毛染めていませんか。そのランクアンシェルのね、あのドラムのひろゆきっていうものも、小倉ひろゆきっていうもので、同じ小学校だったんですよ。神戸市兵庫区東山町にあった東山小学校、現在夢の小学校という名前に変わってるんですけども、校舎ごと、新しく、数年、10年くらい前かな、作り替えられてるんですけども、今あのって普通にまあまあ考えてたら普通に出てくる言葉ですけども、誰でも歌手であのっていう名前の人いるでしょう。その人は今年連日ニュースになっていた女性で、渡辺っていう髪の毛が金髪ぐらいに染め上げて、まあ顔もだいぶまあまあ変な顔になってる状態で、まあ振り米詐欺みたいな形なんですかね、要するに。だからそういうような形でニュースになってたものがテレビに出てるんですよ。だから僕もその辺の仕組みよくわからないから、まあまあラルコアンシェルだったらね、それのいい名前通ってて、別に小倉の場合は、まあ小倉ひろゆき、そのドラムのひろゆきに関しては特にニュースになってたわけじゃなかったはずなんですよ。で、昔そういうのバンダナ巻いてましたけども、あれ僕から渡したものでしたっけ。で、何か昔、もともと彼は、公営住宅の出身のもので、子供の頃かな、バンダナを巻いて出るとか、まあ何かそういうふうなことを言ってたと思うんですよ。で、そこの公営住宅のところで、別の小寺っていう友達がいたんですけども、同級生の、そこではソフィアの松岡さんがデビューする前ですよ。僕らは小学生の頃でしたから、その小寺っていうものの自宅へ来て会ったことあるんですよ、ソフィアの松岡さん。いや、だからもともとこの話自体がね、阪神淡路大震災の被災者とか、まあ、松岡さんが姫路市出身なのか兵庫県、まあ兵庫県であることはまず間違いないとは思うんですけども、まあもう学校の関係とかだとは思うんですよ。音楽学校とか。だと思いますよ。わからないですけども。ただし、その通りですよ。阪神淡路大震災がありましたから、1995年。だからその辺の近辺、にデビューされてる方たちとかは、まあ、そういうところが有望っていうわけじゃないんですけども、まあ他にも芸能界で、まあ、藤原紀香さんも兵庫県の西宮市出身で、北部の方ですけども、家はで、その人ももともと本当は僕は子供の頃親戚のうちで会ったことあるんですよ。で、僕の親戚のおじさんが神戸新聞のジャーナリストで、まあ、最後までいた人で、鈴木杏樹さんに関しては私の母親と同級生の方で、鈴木恵子っていう人がいて、その人の娘さんの可能性があるんですよ。千堂明子さんは僕が幼稚園か小学生の頃に、学校か幼稚園からの課外授業みたいな形で自動車メーカーの販売店か何かのところ行った時に、従業員たちいませんでしたっけ。もうだいぶ前に消えた人ですけども、千堂明子さんに関しても、山口智子さんはね、東山高校に一回来たことがあったと思うんですよ。何かしら、もともとつながりがあったとか、で、安倍晋三さん自体も、総理の元総理の、まあ、死んだことになってますけども、その安倍晋三さん自体も神戸製鋼の、神戸製鉄所の
役員、確か社長をされてたと思うんですけども、まあ、まあ年代によって見てみなきゃわからないです。この頃会ったことがあるような気がするんですよ。で、どちらにしても、一括りの内容として、まあ、国会議員の人たちとかもね、石原慎太郎さんも元々、もうお亡くなりになれてますけども、もうさすがに年齢が80、今の計算でいくと、もう80半ばか後半ぐらいの方ですから、まあ、実際本当に亡くなられた方だとは思うんですけども、石原慎太郎さん、東京都知事になれた方で、まあ、阪神・淡路大震災の直後の頃が国会議員だった方だと思うんですけど、神戸市出身の方なんですよ。今の東京都知事の小池さんも神戸市出身なんですよ。もともと阪神・淡路大震災がどういうふうなものであったかを分かってる人たちとかが、大体ある程度いろんな業界に散りばめられてるような形になってるんですよ。もっと探せばいろいろあるんですけども、まあ、そのアグネス・チャンさんも、僕はフルーツ・ラ・パークに勤務していた1997年、8年、それぐらいの頃にレストラン・カトレアで、まあ、ちょっといろいろ話したんですよ。その、結婚相手で、そのテレビに出てる人で誰か結婚したい人いないっていう、まあそういうような聞き方だと思うんですよ。その当時、アグネス・チャンさんの娘さんが、まあ、シュウ・テイさんで、で、1996年生まれですから、僕は働いていて、だから赤ん坊を出産してまだ間もない頃にアグネス・チャンさんが、まあ、フルーツ・ラ・パークで僕に今聞きに来てると。だからテレビ局の役員さん そのテレビ朝日の早川さんとかも、あともう日テレからいなくなった氏家さんっていう方も、もともと兵庫県の人かもしれないんですよ。で、2002年の経団連の会長の米倉さんは間違いなく神戸市長田区出身の人で、三井系列だったかな、朝日だったかな、なんとか科学か何かだったと思うんですけど、それを、まあ、米倉会長ということで、2002年の経団連の会長として調べたら、まあ、データが出てくると思うんですけども。だからその阪神・淡路大震災を直撃されたところの企業はどこもガタガタになってるんですよね。だからその辺のところの状況も踏まえて、そういうふうな人事配置がされたはずなんですね。で、シュウ・テイさんの髪の毛が、その一部分だけね、こう、髪の毛がなんかピンク色に染まってるのも、自分で髪の毛染めたのかどうかなっていうところがあって、その、今日、日本レコード大賞を先ほど見ていて、まあ、YOASOBI というグループ、男女のグループがあるんですが、ごめんなさい、まだ僕、名前覚えてないんですよ。で、まあ、あんまり、もう本当こんなにたくさんいろんな人と関わっていたら、やっぱりちょっとしたことで、やっぱり、ね、普段から何か深い関わりとかなかったら、やっぱり名前忘れちゃうんです。で、なんか男性の方が会ったことがあるみたいなんですよね。だから中貨物さんのところに働きに来ました。そこまで人材派遣会社の人とかが入ってるから、もう僕もそうなんですけども、日本電機というところからなんですけども、特に何か話し合ったわけでもないし、そこで YOASOBI の何々ですけどもって言われても、僕もそれちょっとその状況はってなると思う。いや、そのなんか今痛いっていう声が聞こえてきてるんですけど、耳本当にピアス開けられた方ですかね。誰かに誘われてとか、大体自分から耳にピアスとか穴開けようとはしたりはしないと思うんですよ。誰か友達に言われてとか、誰かに言われてっていうケースが多い。で、僕のケースの場合だったらタバコになるんですけども、やっぱり友達とか会社の、上の人間とかに勧められたりとか、そういうようなところでもともと若い頃タバコを吸い始めたんですよ。で、30歳手前ぐらいで禁煙には成功したんですよ。で、今日の番組では、僕だけですかね、見えてるの。入れ墨が浮き上がってたんですけども、さすがにそれはコンピューターですよね。だからね、その、ちょっとね、そのあんまりたくさん来られても、僕としても対応できないんで、その何か解決策のある人とかが来てくれたらいいんですけども、そうじゃないんだったら、来てもらっても僕も対応できないんで、その、アグネス、じゃあ、
僕これね、神戸市兵庫区の東山町のマルシン市場の前ぐらいのところで周庭さんらしき人と、まあ、マスクしていてね、で岡場駅の周辺でもなんか見たことあるような気がするんですよ。で今カナダに亡命してることになってますけども、もともとアグネス・チャンさんは日本語をしっかり話できるんですね。じゃあ亡命するとしたら日本なんじゃないかなって僕は思うんですよ。で、まあ香港云々の件とかも、ちょっと待ってくださいね、1996年生まれですよね。っていうことは2016年で20歳ぐらいですかね、19歳、0歳から始まるから、っていうことは今の表記されている年齢でまず間違いないんですかね。だから雨傘運動とかをされていたのも、っていうことはアグネス・チャンスさんは香港に戻られてっていうことですかね。そうですよね。日本語を聞いたところでは、まあ純日本人のような流暢な喋り方じゃないので、ある一定の年齢で多分香港にアグネス・チャンさんたちが帰って、まあ娘さんを育てられたんだと思うんですよ。いやね、テレビのニュースでとりあえずフェイクを流されるのは困るんですけども、まあ、ただ本当にカナダに亡命してる可能性もなきにしもあらずといえばそうなんですよね。ただその髪の毛の色に関してもコンピューターが勝手に髪の毛の色を変えてるケースもあるじゃないですか。だから人によってルールが違うようにも見えるし、それが誰が作ったルールなんか僕もよく分かんないんですよ。昔からあるから、僕二十歳ぐらいの頃から。それテレビに出てる人たちとかでそれ理解できる人とか法則性とか分かってる人いらっしゃいます？だこれね、法則性も何も分かんなくなった人たちばっかりだったら、コンピューターが結局人間をコントロールしてることになるんですよ。だから髪の毛の色でとか思うでしょ。それだけでとどまってないですから、それはスポーツの結果見たら分かるから、得点とかそれはもう完全にコンピューターに点数まで差配されていて、それ相応の点数できっちりと配分されてるから、そこでまあもともと何がその形になってるかって言ったら法律名だったりだとか、まあそういうふうなところが一番効力ははっきり分かりやすいんですけども、文章としてあらかじめ書いていますから、ホームページや YKS の一番とかに、例えば生物兵器だのなんだのっていうことで、この 5条ぐらいのところに、違反してる、該当してるということで法に触れてるというような内容を、述べていて、横浜 F マリノスはそれで4点取っていて、ヴィッセル神戸は1点しか取れてない。だからそこで4-1でその点数を4点君たち盗んだんでしょって、もう見たらわかるから、ね、道理でおかしいなって思ってたんですよ。神奈川県のチームばっかりずっと優勝してたから、 J リーグでダントツなんですよ。神奈川県 のチームが優勝してる回数が突出して、これ何かあるなって。で、20歳ぐらいの頃フルーツラバーブで話し合っていたのが、その頃神奈川県に2チームサッカーチームがあったんですね。で、横浜 F マリノスと、横浜フリューゲルスと横浜 F マリノスがあって、二つのチームを合併させて一つのチームになった、それは強いよねっていう話で、水面下で何を話していたかって言ったら、これはサッカーのチームが多すぎると、エネルギーの残存量問題の話を20歳ぐらいの頃していて、まあ友達がサッカー部の者がいたから、まあその者にいろいろと聞いて、そういうことでやっちゃうかっていう話にもなったんですけども、結局優勝の得点って僕からじゃないですか。おかしい、おかしい、違う違う違う、全然話がおかしい。
っていうことになるんですけども、ちょっとね、スポーツに話がそれかけてるんで、話を元に戻しますけども、結局ね、じゃあスポーツ業界で髪の毛染めてた人たち、何がトリガーになったんですか、その引き金っていう意味でね。あまりまあこういう言い方良くないとは思うんですけども、まあ、ただしも石油に関するその補助金みたいな形で、その、つけてるのが、トリガー条項というものまで法律であるから。それ銃規制とかじゃないの？普通にね、もう原油価格の高騰に対する補助金に関する法律とか、もうそのままの意味にしといてくれたら、その法律名聞いただけで分かりやすいじゃないですか。トリガー条項、日本だいぶ前から鉄砲持ってる人なんかまずいませんよと。モデルガンですら販売禁止になったのにって、だいぶ前に言って。ごめんなさいね、話あっちこっちに飛んで。結局、みんな髪の毛の色が変わってるの原因何なんですか？だからテレビ出てる人を見て、一般人の人たちは髪の毛染めてしまってるでしょ。理髪店のものとかに勧められて、美容院とか髪の毛染めませんかって最初は。で、一回染めたら、なし崩しになってしまってるっていうのが現実でしょ。シュウテイさんの時、僕何か言ってましたっけ？テレビに向かって言う方法とかで。天草運動って結局、あれ、何でしたっけ、そのニュースの放送も僕受け止めたらいいんですかね、それともエネルギーの残存量問題とか込みでしたっけ。だから年齢が、だから20歳ぐらいの頃に雨傘運動とかをされてましたよね。だからそれぐらいの頃だったら、僕テレビ局経由とかで、日本の政府経由で、その河川水門開始ダム発電とか、それもうどうぞ地方の方でも進めてもらっていいですよっていうこと言ってたんですよ。けど、どこも、始めてる気配がなくて、だから、それ、淡井圭介の特許ものだっていうことが分かってるから、それに勝手に手をつけたら、電波でどんな攻撃されるか分からないから、みんな怖くて手つけれないんじゃないですか。だと思うんですよ。金額が大きすぎるから。だから、僕は生きてる間に、まあ、生きてる間って言っても、おじいちゃんになってから、ね、別に大金入ってきた。で、結局ね、一応年金ちゃんとかけとこうかとか、今から家のローンの返済ですかとか、そういう話になるから、公営住宅です、ここ。僕、阪神・淡路大震災の被災者です。家全壊しました。神戸市、兵庫区東山町4丁目、16-18、東山高校、604の生まれなんです。そこはもう一回建物解体して、で新しく建物が建てるんですけども、どうしましょう、このややこしい世の中。本当に僕もよくわかんないんですよ。だからそのなんか、ちょっと僕の方もね、もうその当時のニュースがごっちゃになってるんですよ。で、ミャンマーの方でも何か、ベトナムでしたっけ、何かこう、3つのワードに当てはめて、何かものを申していただいていて、だからそれがエネルギーの残存量問題とか、少子化問題とか、金属の残存量問題か、建物を建てすぎてるけど、まあ、五大問題のところのうちの3つかなって僕思ってたんですよ。三大要求でしたっけ。なんかもう僕もごちゃごちゃなっていて、その対極的に物事を見た時に、このエネルギーの残存量問題を何とか解決しなかったら、世界中どこの国も、もうほぼ先進諸国はもうどこの国もほとんどそうですよ。もう100カ国以上、国連加盟国で大体の車、大体の国で、その一般人が車乗るところがもう進んでしまってますから、それ解決できなかったら、もう今更昔の時代の生活には戻れませんから、今から家の中にかまど作って、木切りに行って、火起こして、調理と風呂沸かす、絶対無理ですよ。まあ、
僕からしたら現地の人たちのことは分からないんですけども、例えば、まあ、英語圏の人とかはたまにも僕の名前を言ってたりとか、それは分かりますから、前後の英語は分からなくてもね、まあカトリアとか、まあ、あのロシアの政府の皆さんとかあの言ってくれたりとか、だから僕はフルーツラパークのレストランカトリアで勤務し、昔勤務していてとか、その当時の頃に会いに来てくれたのか、だから、それがプーチンさんなのか、どなたのかも、僕も、ロシア語の前後でカトレアという文字を聞いても、わからないっていうふうにしかならないから、かといって、英語でお話しされてるんですけど、僕は英語からっきしなんですよ、本当に。からっきしとは、まあ、鎧だけでね。中を覗いてみたら人が入ってなくて、空の騎士と、まあその辺のところから空騎士っていう言葉が出来上がったんですけども、いやフル装備のあんな鎧着て山登って下ったりできないでしょ。昔のね、その戦争のニュース、ちょっと話それて申し訳はないんですけども、どう思います？今のね、最近僕のホームページ淡井圭介の日記の51番とかに、人口の絶対数、表立ての表記されている行政の発表している人口と、どうやら全然人口の数が違うと。で、政府高官の人たちはそれは昔から分かってるから、政党交付金に関して、およそですけども、僕がそのテレビに向かっての受け答えでは、6000万人で計算してるみたいです。1杯250円のコーヒー代かける、人口っていうところを6000万人で。それもしかしてこれ6000万人いないかもしれませんよって言ったら、それだったら我々の方が悪いっていうことになるっておっしゃってたんですね、その方は。もういつの映像の人か分かんないんですけども、本当は国会議員の人たちたくさんいらっしゃって、まあ、昔から議員されてる人たちももちろんいます。だからその映像以前からそれ何回か聞いたことあるから、僕も分かんないといえば分からないで、そこまで少ないんだったら、モンゴルの方たち300万人なんですけども、その300万人の数もそこからだいぶ少なかったとしたら、昔のモンゴル帝国の話って、どこからどこまで本当なんですかね。あんな距離、ヨーロッパの電話で行くと思います？占領しながら。通り過ぎるところの人たちの言語違うんですよ。で、中国を侵攻して。もうその当時の中国のね、その皇帝の一族の方が、まあその当時いらっしゃったじゃないですか。もうその嘘の歴史ええわって受け止めたんじゃないですか。もう分かってる分かってるって、もうそちらの人数がどれくらいか分かってるからって、もうそんな人数でどっちなんか無理だからって言語違うしっていうことで、適当な内容がある程度ね、昔から日本と中国の皇帝の人たちとかと貿易とか、その交易はあったんですよ。交流は朝鮮半島とかでもありましたし、で、ある程度話が通じるようになってから、その作り物の話でもうみんな通してしまったんじゃないのかと。それは本当に僕の本気の見解、本気の見解。そうじゃなかったら、昔だって日本で戦国時代、戦国時代って言って、そんなにしょっちゅうしょっちゅうね、戦してたら人口残るわけないじゃないですか。当時の食料事情、冷蔵庫なんかなかったんですよ。熊倒すんだって大変だったのに。だって2メートルを超えるような熊とかいたんですから。大きな熊で。だって人間食い漁って、村とかね、夜間に襲撃されて人間が寝てる時に。人間が起きていても、あんな大きな生き物、もう体重が300キロ超えてる馬なんかそこそこいたし、200キロ超えなんか当たり前にいたし、そんなもん、素手の人間とかも刀持ったって、根本的に筋肉ついてる人間で刀持っていて、クマ一頭どうにかできるかどうかだから、本当互角に一人で戦えるかどうか、多分難しいと思います。クマ倒すのに必死になってた時代に、そんなしょっちゅう、そんな戦って、もう自分で鎧着て歩いてみたら分かるから、脇差し、大刀小刀。おかしいおかしい、多分昔は竹槍だったはず、本当は。ゲームの、昔のファミコンのゲームの一機の方がよく分かってるの、話の。そんな簡単に金属の採掘なんかできませんでしたか、昔。で、一応1000度以上まで、まあ、木炭とかで、まあ、かまどで、火を起こして、で、金属溶かしていたんですよ。いや、これは掘って。
そんな時代にね、あの 農作物みんなで協力して頑張って治水とか頑張ってしょっちゅう河川の氾濫とかあったから、その頃あのなんとか石垣組んで間にコンクリートとかなかったから、ただよくわかんないです、昔のその河川の作り方。石垣組んでも間隙間あるでしょ、水漏れてくるでしょ、最悪流れるでしょ。で どこの国も正直そうだったじゃないですか。河川の氾濫を氾濫群とかそんなわけのわからん形で、どうせ小説書きの人たちとかその辺で話書いてたんでしょう。どう考えてもそうだから、生き残ること自体が難しい時代だったのに、本当にあのイノシシ一匹その捕獲するのにも手一杯で、あれ本当は落とし穴の世界ですから、これ嫌じゃないですよ、威力ないから嫌。なんか見たら分かるよ、今の最新式のアーチェリーでさえね、思いっきり体、今の現代人が体を鍛えてる人が引いて打って放物線焼いてるんですから、まっすぐ飛んでいかないんですよ。そんなのね、もう野球部出身の人間から言わせたら、マウンドから、ピッチャーマウンドからキャッチャーまで距離が、16点何メートルでしょ、150キロ台のボールとか見えるから、弓矢なんか16メートル離れていたところから正面から相手を気づいてる状態でね、打たれたってどうせかわされるから、本当に見えてるから通用するわけがない。そんなの勝手に打ったら怒って脇差し抜かれたら、打った方がつい慌て前そのままで様子見といたり、これ打ち尽くした時はもう最後あと謝るしかないなんで狙ったんってそれ当たっても本当は威力ないからって、木の盾すら貫通することできないからってイノシシとか仕留めるの絶対無理、クマなんかこんなもんで、いやーなんか打ったらもう大変なことあるから、クマ本気で襲いかかってくるからでしょう。モンゴルの原稿のラップ嘘って今で人口300万人だったら昔もっと少ないはず。聞いてる話では遊牧民の人たちが羊を飼ってこうね、草むしゃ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 食べるからいろいろ移動して次の草のあるところに移動してゲルというテントを張って生活されていた方たちがモンゴルの方たちであって、そんなところまで羊連れて朝鮮半島侵略して日本に攻め込んできた、それ絶対嘘だと思います。頑張って外交頑張ったんだと思いますよ。なんとかだって命がけですよ、どう考えても。その鎧とか着てなかった、まあいいよ、まあ、けどやっぱり鎧着てとかになるんじゃないですか、ある程度そのコマが出るから山の中で。だから他国へ派遣したけども生きて帰ってこなかった、連絡は1年経っても帰ってこないとか、だからそういう距離だと思いますよ。だって歩きだもん、山を越えて間違った地図渡されただけで死にますよ。でその地図が間違えてなかったとしても、その道があの草が途中から生え始めたらここの道わからないってなりますから。僕はあの河川水門開閉式玉発電とかでね、ある程度家から歩いていける距離なんですけども、もう完全に山の中そんな距離普通みんな行かへんからって僕のことはあの本当にこの人正気かなって思うかもしれませんけども、まあ、僕は歩いて撮影何回もしに行ってる方なんですけども、いろんなところ途中までは電車のところはたくさんありますよ。ただ歩いてる距離がね、1日30キロとか歩いたりしてますから、本当に。で、もう途中で道また引き返さなきゃならなかった時の気持ちとか分かりますから、嘘、行き止まりよ、これもう一回引き返すの、あの距離ってなるから、本当に。だからもう地図がもう分かんなくなった時の気持ち分かるから、もう山の中で方角分からなくなっただけで、もう絶対パニックになると思いますよ。まあ、無理や、これって。死ぬかもしれへんって。どうしようどうしようって、次どっか水飲めるところ、川とかどの辺のところまで戻ったらよかったっけって、今戻るべきか、もうちょっと先に行ったら川あるはずやけども、ここ水飲めるらしいけども行ってみようかな、どうしようかな、道間違えとったらどうしようって、こうなりますよ絶対。本当にごめんなさいね、その修定さんの話から全然違う話だからね。みんな国連に加盟したんだから、もうある程度仲良くして、わかんないわかんない、その一回捕まって出てきませんでしたっけ、修定さん。
でしょ？そうでしょ？でしょ？わかんない、日本のニュースが。え、捕まったから裁判通して、そのある程度の期間入れられてたんですよね。で、それで出てこられたんですよね。で、亡命ってなんか変じゃないですか、今のニュース。だから裁判でも決着ついてるはずですから。だから一つの国がね、嘘を言い始めて、嘘を嘘し始めたら、世界中で嘘が連鎖を繰り返すんじゃないですか。でもみんな、もうどうしようもないって、その俺ら言ってへんからとか、政府高官の人たちもそうなっちゃうんじゃないですか。違います。一回けどなんか捕まってるところ見たことありますよ、周庭さん。で、だから、こう、数年前とかにね、僕の家の近辺の岡場駅の近くでマスクした周庭さん、マスクしていたからコロナ前後ぐらいなんじゃないですか？コロナ後ぐらい？あと、神戸市、兵庫区の丸新市場の近くで、信号ぐらいのところで、すれ違いませんでしたっけ？なんで、わかるんです、僕のいるところがっていうことなんですよ。その天笠運動されてる時、僕テレビに向かってどう言ってましたっけ、どういうふうなこと聞こえていたのかとか、まあその辺のところでね、まあちょっと気になって、あとアグネス・チャンさんの娘さんだっていうことを知って、まあなぜそうなったのかなとか、うん、だからデモとかって結構大変で、いろんな人が集まってくるでしょう。で、20歳過ぎの方でしょう。年配の方たちの意見とかも聞かなきゃならないでしょう。社会実績を持ってる方たちの意見を。で、書類化してまとめたりしなきゃならないでしょう。で、そこには法律という壁があって、20歳そこそこで、正直担ぎ出された人でしょう。無理でしょう。20歳そこそこで仕切るなんか。知識がないと無理だから。だから、仕事場でもそうですけども、物事を教えてもらってる人の方が、やっぱり頭下げるじゃないですか。どうしても。仕事を教えてもらってるから。それと一緒で、プライベートの時間帯とかも、いろんなことを教えてあげる人の方が、自然と相手も敬語とかなったりするんですよ。あ、別に誰かが、その、指導者みたいな人が別にいたんじゃないかなっては僕は思うんですけども、そうじゃなかったら、20過ぎの女性が中年から高年齢層の人たちまで集団で集まってきた人たちをまとめる、それ無理でしょう。もしそれで、ね、周庭さんが選挙に出ていたんだったら、もう僕はびっくりするんですけども、なんかそういうようなニュースもあったような気がするんですよ。別の方だったのかもしれませんけども、それも香港だったような気がするんですけど、結局その人議員になったと思うんですよ。ほんとほんと。もうちゃんと上の方に、みんなの意見とか書類化して要望とかを言って、それで請願法の陳情で渡したらいいからって。周庭さん、押されませんでしたっけ？それで話が通ったら通るだろうし、通らなかったら通らないだろうし、向こうの意見とかも聞いてみた方がいいっていう。なあ、本当のことをどこまで分かってる人とかでどういうふうな回答をしてくるか正直分かんないですけどもって。だから上の方で物事を決めて、対応する人はね、別の末端の人とかだったりするわけですから、だから上からああ聞いたこう聞いたっていうほんのちょっとの部分だけの説明とかにどうしてもなってしまうでしょう。で、物事をきっちりと決めた上の人が現場で出て行ってね、こうこうこうだからこうなんですよっていうことを言ってあげたら、案外済む話だったりするんですけども、本当の経済とか、その年金のね、日本で例えると、一月10万円以上の年金、支給にたどり着いてる人は男性でも 50% ぐらい、女性は3割。もうこれが現実、日本でも。あんまり、だから本当の経済とかが分かってくると、販売価格は、もうみんなの財布の中身が決まってるから、販売価格はどうしても決まってきてるんですよね。で、公正取引委員会の値段とかも昔からの値段に合わせて、ある程度そんなに大して値段は変動しないようになってますから、石油関係は別ですよ。為替相場とか動いたりしたり、原油価格とか変わったら大きく、額
ガソリン価格が変動するものであって、エネルギーの残存の問題から考えると、ある程度高い値段で取引してもらわなかったら無理は無理なんですよ。節約しようという意識に回らないから。だからまあ、なぜこのあたりを、マスクしてますからね。だから、目元だけだったら似てる人間なんかいくらでもいますからね。ただ、シュウテイさんの話をしたときに、ワードニュースサテライトにとかな、どこの報道番組かも忘れたんですけども、言っときますねとか言って、で、それから僕の家の近辺、とか、兵庫区の東山町の丸新市場の近くの信号の横で通り過ぎませんでしたっけ。あらってけど、どんな話するんでしょうね。その時の、デモの内容、請願法でどんな内容を通したんですかっていう陳情、結局そういうことですかね。でもあんまり本当の経済とか分かってきたら、もうあんまりお金にしがみついても仕方がないなっていうことが分かってくるから、あとエネルギーの残存の問題とプラスして。で、そんなことしてる場合があったら、もっとそういうところを節約する形でみんなで行動しなきゃならない。みんな電車バスのところで移動しようとか、そういう話になるんですよ。だから上の方の人たちとかも、会社の役員とかになったら裁判とかで裁判所に出頭しなきゃならなかったりだとか、そういう形にどうしてもなりますから、この世の中、どちらの立場の方がいいかどうか。一時10年ぐらい前ですけども、テレビ局の方で一般人の人たちに、そのある程度の規模の会社で働いている人たちへのインタビューとかで、どの程度まで出世したいかっていう話で、まあ真ん中ぐらいといいますか、まあ例えば課長とか、まあ部長ぐらいでいいですと、まあ役員にはなりたくないとか、どうせ自分には無理だからとか、そういうたくさん法律わからないですしっていう、その素直な意見を裁判所に呼び出されたら困るからっていう、そういう素直な意見って結構報道番組で流れてたんですよ。平成21年ぐらいの頃に僕は裁判何件か行っていて、まあその時の状況とか、伝えてますから、どこ行っても法律違反いっぱいあるって、どうしましょうっていう。もうみんな素直に自分の本音言ったらいいんじゃないですかっていうところで、正直僕も、例えば秀和株式会社のね、役員なんか勤めたくないって思ってるんです。そういう話があったとしても。やっぱりその、もしね、従業員のものが人跳ねてしまったとしたら、そこにもし自分が役員だとしたら、一緒に謝りに行ったりしなきゃならないじゃないですか。新聞沙汰にもなりますし。それはもう役員になってしまったら、もしかしたらいずれの問題かもしれない。そういう部分の怖さがあるから、僕は無理だなって思ってるんですよ。今言われた瞬間、例えばなぜ運輸業の方たちが、その個人自営業者みたいな方たちとかがそこそこいらっしゃるのかって言ったら、あまりみんな経営陣になりたくないんだと思いますよ。その事故を起こした時とか、もうドライバーの方がね、人跳ねなかったとしても、高速道路とかでもそうですけども、大きな事故を落として命を落とされてる方ってたまにニュース流れるじゃないですか。で、運輸業をしていた人間として、その通勤の通路でね、しょっちゅう交通事故が起きるのを見ると、やっぱりそうなのかなってやっぱり思いますし、でその方が亡くなられた時に、ご家族の方にやっぱりその役員の者として、まあ、社長だったり、まあいろんなケースがあるかと思いますけども、代表取締役とか取締役とか、そういう立場のものとして、そのご家族の方に、その今回はっていうことを申し上げていかなきゃならなくなるじゃないですか。だから、それはちょっと無理かなっていうのはありますね。
まあまあ別にシューテさんでしたら日本語喋るでしょうし、まああの時のねそのデモがどうなったか、請願法による陳情とか書類まとめてその香港政府に渡したとか渡してないとか、まあちょっと聞いてみたいなっていうのはありま、あそれ言ったと思います。あそうですそうでしたって、それしてみましたって、でどうなりましたって、で、あなたのお母さんのアグネスちゃんさんも昔僕がフルーツラパークで働いている時に会いに来て、まあちょっといろいろお話したことあるんですみたいな形だったと思いますね。それで言ってきますとかなんか言って、これテレビ局のアナウンサーの人たちも正直どの話が本当だったか分かんなくなるでしょ、情報が多すぎるから。その表立っての話と水面下の話が重なり全部くっついてきた時にテレビ出演してる報道関係の人たちと大真面目に話してる時、テレビに向かって言う方をね、向こうでまあ聞こえてるんですけども、僕の言ってることで、こっちも何が何だかわけが分からなくなってきました関口言いますいや言いますよ、もう長い間テレビに出てる人とかはもうみんな絶対そうなります。情報が積み上がりすぎて、本当に絶対そうなると思いますよ。一人の人間覚えれるよってある程度の範囲に限られてますから、そんなにややこしい話いっぱい持ってこない。もう何が本当なんて読んでる人の方が分かんなくなるから、まあこれが事実で、まあまあちょっとあの周庭さんの件、まあまあ動画でアップロードしようかなと思っています。捕まりましたよね出てきた後ですよね、確かそのはずだったと思うんですよね。もう日本の放送の仕方は僕もよくわからないんで、最初の時すぐに出してもらえませんでしたっけ。そうですよね、それともやっぱり半年とか1年とか入れられていました。まあ、とりあえず出てこれたと思うんですよ。いや拘置所のところと勘違いしてるかもしれませんけども、裁判のね前の拘置所のところと、留置所の方ですかね。ちょっと僕もその辺のところよくわかんないんですよ。もうちょっとフリーズしてしまいましたけど、というわけです。まあ、うん、まあ、アグネス・チャンさんお元気ですか。今香港で暮らされて。るのかな、どうかな、結局その問題でやっぱり一歩に戻ってこられたんですかね。やっぱりあまりそういうデモとかで政治に関わるのは難しいと思いますよ。もう請願法の陳情で言ってみるぐらいにとどめておいた方がいいですよ。あとはその辺のところどのように法改正とかいらない法律とか、まあ僕の場合は自分の人生経験とかで歩合出来高日給とかそういったものいらないと、時間給とかでああいう風に表現して、あとはそこへ住居手当とか扶養手当とかつけてあげてボーナス賞与、その辺のところは売り上げがしっかりあったらしっかりと出してあげると、その人たちの努力での売り上げのはずですから、そういうまともな社会、分かりやすい社会ですね。そういうふうなところの方がですね、まあ、個人情報関係とかもいらなかったりだとか、少子化の一途をたどるからと、あの髪の毛がちょっとピン一部ピンク色になってるあの映像って、あやっぱり周庭さんもフルーツラパークに働きに来てますわ。来たでしょう。2007年から8年僕はフルーツラパークのバーベキューコーナーで勤務してる時、違いましたっけ、見たことあります。本当のところ何歳ですやっぱりこうなるでしょう。いやもう僕の記憶違いかなどうかな、けど見た目なんか似てる人いたような気がするんですけども、本当は高校生アルバイト禁止のはずなんですよ、そこ。以上です。もう夏だらけです、僕も。その時年齢全然違うよ。何歳だったの？ちょっと待って。ちょっと待ってください。その周庭さんね、本当は何歳です。
もうちょっと生まれた年代と本当は全然違う方とかだったりしません、うん、もうわからないよ本当に。どうせこうそんなところまでテレビ局見てもわからないですよね。あの報道ステーションの板倉アナウンサーっていう男性のね、あの今30代ぐらいですかね、彼ももともとフルーツラパークに2007年から8年の時に一回来てるんですよ。働きにだったと思いますけど、番組中に彼もこちらもよくわからないですね返答してきたりとか、もうちゃんと名前と住所と電話番号みんなお互い交換していたとしても、そのうちみんな忘れたりとか記憶ごっちゃになって間違いなこと誰かが言い出すんだから個人情報保護なんか絶対いらないじゃないですかっていう話になるんですけども、まあ話長くなりそうなんでもうこの辺にしときますね。あ、やっと大体記憶、修定さんの記憶を取り戻したのは取り戻したけども、最終的に本当の年齢わからないみたいな話になりますこんなに嘘だらけの世の中もみんなやめません。まずそこからですよ。テレビの放送から何からの何まで、ウィキペディアとかもそう、僕も自分のホームページ気をつけてますけども、たまに僕もナチュラルで間違いで書き込んでいたりとか、あとサイバー攻撃で文字変えられたりしています。本当に以上です。皆さんご協力ご対応をよろしくお願いいたします。その嘘をなくすっていうところとか、その辺のところですね。まあまあ、別に修定さんでしたら、まあ別に暇なんだったら別にいつでも訪ねてもらったらいいですから、僕の自宅のところ普通に天笠運動が本当にいつあったのかとか、ちょっとあちらの政府のところでどういうふうな話になっていたのかとか、香港と中国政府両方のところで、何か私助け舟出しましたっけ、意味ありませんでしたっけ、まあそういうふうなところもまあ聞いてみたいといえば聞いてみたいですね。まあ、基本的に政府の法改正に関しては請願法による陳情と、あとはそれによって香港の議員になられた方もいらっしゃったはずなんですけども、それがそもそも修定さんでありませんでしたっけ、違いましたっけ、その時は男性だったかな、もうわかんない、もうあんな放送の仕方されたら僕ももうお手上げです以上です。皆さん、長い間ご視聴ありがとうございました。こんな話になって申し訳ございません。私の知る限りのところです。以上です。